誰一人悪く負けたら全部監督のせい。よく頑張ってくれた。今日なもう負けたってことは大きな経験になるよ。誰一人悪くない。こんな人生辛いこともあるかもしれんけど絶対お前らなら大丈夫や。一曲歌っていいか。離れられずにいたよずっと見慣れてるグランドあったから全て野球に捧げてきた。お前らほど立派なやつらはいない。よっ